これより平成25年12月定例会を開会いたします。初版の報告をいたします。本日市長から議案26件が送付され受理いたしました。その4の報告は朗読を省略いたします。これより本日の会議を開きます。日程第1、会期の決定を議題といたします。お分かりいたします。本定例会の会期は本日から12月17日までの23日間といたしたいが、これにご異議ありませんか。異議なしと認め、そのように決しました。日程第2から日程第27まで、すなわち議案第120号から同第145号までの議案26件を一括議題とし、これより提出者の説明を求めます。市長中村博君。おはようございます。おはようございます。今回の定例市議会に提案しております議案の説明に先立ちまして、一言ご挨拶申し上げます。この度本市職員が飲酒の上、運転するという不祥事が発生いたしました。市民の皆様の信頼を大きく裏切りましたことを心から深くお詫びを申し上げます。当該職員及び管理監督者に対し、平成25年11月5日付をもって厳正な処分を行いました。飲酒運転の撲滅は公務員のみならず社会全体で取り組むべき課題であり、市も行政の一員として率先して推進していく立場にあるところです。今回の事態を危機感を持って重く受け止め、再発防止に全力を傾注し、市民の皆様の信頼回復に向けて全力で取り組んでまいります。また今月上旬に発生しました台風30号により、フィリピンでは多くの方々が犠牲になられました。皆様のご冥福をお祈りし、被災者の方々にお見舞いを申し上げるとともに、本市におきましても大規模な自然災害の発生に備え、安心安全で災害に強い街づくりを進める必要性を強く感じたところであります。熊本県下では10月27日から11月5日の10日間で7人の方の尊い命が交通事故で奪われ、11月6日から15日まで県内全域に交通死亡事故多発警報が発令されました。八代市におきましても今年に入りまして8件の交通死亡事故が発生し、昨年同時期と比較して6件の大幅な増となっておりますことから、先週20日、八代警察署関係機関団体及び八代市によります緊急の交通事故防止総合対策会議が開催され、交通事故防止に向けた話し合いが行われました。これから年末に向け交通事故の増加が懸念されますことから、関係機関とも連携し事故防止に向けた広報や啓発活動などの取り組みをより一層推進してまいります。次に最近の市政の動向についてご報告申し上げます。川端知事が先月23日の定例記者会見において、八代港に大型貨物コンテナ船にも対応できるフルガントリークレーンを整備すると発表されました。今回の知事の決定により八代港の物流機能は大幅に向上し、新規航路の開設はもとより県内地域の活性化にも大いに寄与することとなり、大変喜ばしい決定であると受け止めております。次に先般林農林水産大臣は2020年に開催される東京オリンピックの選手村について、選手が使う施設をなるべく木で作り、畳の部屋で落ち着いていただきたいとの構想を発表されました。日本文化の畳を全世界にアピールできるまたとない機会であり、戦の産地である
八代市にとりましても誠にありがたいご提案であると思っております。これを受けまして10月31日から11月1日には東京オリンピック・パラリンピックの関連施設やイベントで畳やいぐさ製品を活用してもらえるよう国と東京都に対し要望活動を行っております。さらに本年度第2回目の政府要望を今月14日と15日の2日間にわたり実施し、八代地域の基幹作物であるいぐさを守るための各種支援の充実、航路の早期完成等に関する八代港の整備促進、坂本地域の河川改修や萩原堤防の補強等による球磨川水系治水対策の促進、大沢川河川改修事業の早期完成による治水対策の促進、農業関連事業の促進と海岸堤防の強化及び老朽化した排水機場の更新、その他3項目を加え、現在八代が抱えている課題8項目について国土交通省、農林水産省等の関係省庁をはじめ地元選出の国会議員に対し要望活動を行いました。次に今月15日、国の文化審議会は古麓城跡と麦島城跡、八代城跡の八代城跡群を国の史跡に指定するよう文部科学大臣に答申し、来年春には指定を受ける見込みとなりました。今回の指定は中世から近世にかけて八代の地が交通ばかりでなく政治的経済的にいかに重視されていたか物語るものであり、誠に意義深く喜ばしいものであります。国の指定史跡となります八代城跡周辺には国指定名勝の商品券があり、また本市には国の重要無形民族文化財である八代妙見さんの振興行事もあります。これから国指定文化財の連携を図り、それぞれを生かした地域づくりを進め、八代の魅力を高めてまいります。妙見祭の関連行事が17日からスタートし、今年で3回目の開催となります八代園農会では、妙見祭の笠鉾とゆかりの深い演目としての西洋舞が披露されました。また同日、妙見祭の後継者育成等を目的としたちびっこ妙見祭や笠鉾組み立ての見学ツアーも開催されております。前夜祭の小屋では本町アーケードに笠鉾やガメなど妙見祭の出し物が展示され、他に獅子舞フェスティバルとして地元中島町をはじめ宇城市と宇土市氷川町の獅子舞が一堂に会し祭りを盛り上げました。祭り本番の23日は3年ぶりの晴天となり、多くの観光客でにぎわいました。特に今年は流鏑馬も行列に加わり、約200年前に描かれた妙見宮祭礼絵巻に登場する行列の出し物が全て復活し、最も華やかであった江戸時代後期の行列が再現されました。次に妙見祭九州国際スリーデーマーチとともに、八代の三大イベントであります第26回八代全国花火競技大会を11月9日に開催し、素晴らしい秋空の下、全国の有名花火師の皆さんがその技と華麗さを競い合いました。特に大会の名物となりましたミュージック花火や大玉の連発花火は約30万人の観覧客を魅了し、花火師の皆さんからも球磨川の広々とした河川敷は打ち上げにも観覧にも最高の場所であり、間違いなく日本一の花火大会との絶賛の言葉をいただきました。次に先週17日には球磨川河川緑地公園において八代市総合防災訓練を実施し、第1部では継続的な大雨による
球磨川の増水を想定した水害対処訓練を、第2部では平具断層帯を震源とする震度6強の地震発生を想定した地震災害対処訓練を行いました。また今回はサテライト会場の軍畜小学校において軍畜航空住民参加型防災訓練を実施し、本市との災害協定により津波被害の避難場所としている指定している施設を利用し、住民の避難誘導訓練などを行いました。次に毎年の恒例事業となりました仙町いぐさの里祭りをはじめ、東洋町の生姜祭り、坂本町のふるさと祭り、五箇荘紅葉祭などもそれぞれの地域の特徴を生かし、市内外からたくさんの参加者や観光客を集め、にぎわいのある八代の秋となりました。以上、市政の動向について報告をさせていただきました。本議会に提案しております議案は、予算議案4件、事件議案8件、条例議案14件です。順次その概要についてご説明いたします。まず予算議案では、議案第120号の平成25年度八代市一般会計補正予算第8号歳入歳出予算は7930万円を追加し、補正後の総額を565億6800万としております。その主な内容ですが、視察オレンジ鉄道を安定的に運行させるために必要となる鉄道基盤の設備維持にかかる費用について補助を行います。次に、地域総合整備資金貸付事業において、民間事業者が建設します介護・医療・居住を連携させた複合福祉施設、いわゆるサービス付き高齢者住宅に対し、無利子の貸し付けを行います。次に、去る10月に、市内の生姜補助におきまして、生姜青がれ病が確認されたことから、青がれ病の根絶および汚染の拡大を防ぐため、土壌消毒の徹底を図る経緯について補助を行います。次に、市内一円都市化医療整備事業では、県による鏡町港区排水路工事が平成26年度から施行されることに伴い、工事の支障となる建物等に対する補償費を補正します。なお、今回の対象となる鏡町港区排水路は、流水の停留、護岸の崩壊が著しく、近隣住民の生活安全に支障をきたしておりますことから、長年にわたり地域要望がなされてきた場所でございます。続きまして、国県等の補助内事に伴うものです。まず平成27年4月からの子ども子育て支援新制度の開始に伴い、新制度への対応及び国が構築する全国統合システムへの接続を行うため、システム導入に要する経費を補正します。次に、農業関係では、中山間地域等直接支払い制度事業交付金についておいて、平成25年度から新設されました集落連携促進加算制度等により、協定農地面積が増加したことに伴い、交付金を増額するものでございます。また、農地集積に協力する農地所有者に対し、協力金を交付する農地集積協力金事業補助金において、当初の予定に対し、利用者が増えたことから、不足分について補正を行い、地域の中心となる経営体への農地集積を促進します。そのほか、人事異動や退職者などの影響に伴う人件費の補正や、平成26年4月1日から指定管理委託を行う施設について、債務負担行為の設定を行います。以上が一般会計補正予算の主な内容であります。次に、議案第121号の平成25年度八代市公共下水道事業特別会計補正予算、
第2号は歳入歳出予算に1563万円を追加し、補正後の総額を40億4723万円としております。これは中央ポンプ場に設置しております3台のポンプのうち、現在不調をきたしております1台についてエンジン部品の交換等の整備を行うものであります。次に議案第122号の平成25年度八代市簡易水道事業特別会計補正予算第1号では、簡易水道料金システムの更新経費について補正を行います。また議案第123号の平成25年度八代市水道事業会計補正予算第1号では、水道料金システムの更新経費のほか、人事異動等に伴う人件費の補正を行うものです。以上が予算についての説明であります。次に別冊の事件議案及び条例議案を説明いたします。議案第124号から議案第128号までは、指定管理者の指定について住民サービスの向上と施設の効率的な管理運営を図ることを目的として、八代市総合体育館など15施設について指定管理者を指定するものです。議案第129号の契約の締結については、南側橋梁上部工建設工事について契約金額3億7864万8000円で、高圧工業中山建設工事共同企業体と契約を締結するものです。議案第130号の指導路線の認定については、都市計画決定された区間のうち、現在市が事業に着手している指導麦島線以南の市施工区間を指導認定するものです。議案第131号の財産の無償譲渡については、八代市立補助料を八代社会福祉法人八代市社会福祉事業団へ無償譲渡するものです。議案第132号から議案第136号までは、平成26年4月1日の消費税率引上げに伴う使用料等の改定を内容とする条例議案です。議案第132号は484の条例改正にかかる整備条例議案で、議案第133号から議案第136号までは使用料等の改定のほかに改正箇所がある条例議案です。議案第137号から議案第141号までは、延滞金の割合の特例の見直しを行う条例議案で、使用税における延滞金等の割合の特例の見直しに準じ、税外収入金等にかかる延滞金の割合の特例の見直しを行うものです。議案第142号の八代市一般職員の給与に関する条例の一部改正については、職員の勤務1時間あたりの給与額の算出方法を祝日等を除いた日数を元として算出する方法に改めるものです。議案第143号の八代市市税条例の一部改正については、現下の社会経済情勢を勘案し、地域経済の活性化と市民生活の安定を図るため、平成26年度の固定資産税の税率を一定 5% に据え置くものです。議案第144号の八代市立補助料条例の廃止については、八代市私立補助料の無償譲渡に伴い条例を廃止するものです。議案第145号の八代市立保育園の設置及び管理に関する条例の一部改正については、八代市立日名区若竹保育園の廃園に伴い所要の条例改正を行うものです。以上が各議案の提案理由の説明であります。
提案しております議案につきましてはよろしくご審議の上何卒ご賛同いただきますようよろしくお願い申し上げます。以上で提出者の説明を終わります。日程第2から日程第27までの26件の議事をしばらく中止いたします。この際休会の件についてお分かりいたします。明26日から29日までは休会といたしたいがこれにご異議ありませんか。異議なしと認めそのように決しました。日程第2から日程第27までの26件の議事を再開いたします。この際お分かりいたします。本26件に対する本日の議事はこの程度にとどめ宴会といたしたいがこれにご異議ありませんか。異議なしと認めそのように決しました。なお明26日から12月1日までは休会とし次の会議は12月2日定刻に開き質疑並びに一般質問を行います。質疑質問ご希望の諸君は明26日午前10時までに発言通告書をご提出ください。本日はこれにて宴会いたします。